皆さんこんにちは。 DIY 自分で作ろうへようこそ。今日は電子レンジで簡単に作れるオレオ入りクッキーを紹介します。ほんの数種類の材料と電子レンジで簡単に作ることができます。用意するものは電子レンジで使える容器、そしてクッキーの材料は小麦粉大さじ4、牛乳大さじ3、オレオ2枚、ベーキングパウダー少々、食用油大さじ2、ブラウンシュガー大さじ2です。まず小麦粉の中にベーキングパウダー少々を加えてよく混ぜます。そしてすべての材料を電子レンジで使える容器の中に入れていきます。まず小麦粉とブラウンシュガーを加えてフォークで混ぜます。次に食用油と牛乳を加えて混ぜます。混ぜ終わったらオレオ1枚分を砕いたものを加えて混ぜます。容器の底で平らになるようにならします。その上に2枚目のオレオを砕いてまぶします。この状態で電子レンジの800ワットで1分間加熱します。これで完成です。DIY 自分で作ろうを見てくれてありがとう。楽しんでもらえたら嬉しいです。他の動画にも興味があったらチャンネル登録してみてください。最新情報をアップしています。よかったら友達ともシェアしてみてね。では、またお会いしましょう。